どうもしげしげです。本日も無課金サブサブアカコラボ禁止しげドラやっていきましょうということで、本日は歴世の杯と真相の雫ガチャ、久しぶりにフルネーム言った、酒ガチャですね、引いていきたいと思います。というのもですね、このアカウントコラボキャラ禁止でやっておりまして、以前来た酒ガチャがいつかは分かんないんですけども、そこにかなり石を突っ込みました。なんでかっていうと、このガチャのキャラたちっていうのは結構スペックが高い、何かしらいろいろと使われている。例えばエルディアブロとか、例えば大吟醸とか、ジントニックもそうだし、グレーシスとかもね、結構それで言うとあれですね、灯火とか使われてるかなと思うんですけども、私が引けてない、このアカウントが引けてないキャラというのが2体なんですよね。あと2体、逆に言うとあと2体でコンプと、何が逆なんだわかんないですけども、サムライロックと、バーテンダークルトビ、このねサイレアの一番上にいるやつですよ、一般のやつですよ。ここが引けるとコンプするというところで、コンプを狙っていたわけですが、早速復刻したのでコンプしたいと思います。それこそね、コラボキャラ禁止だからこそ、今別に石の使い道ないんですよ。なんなら貯めておけばいいっていうところもあるんですけど、コンプできるものはしておけば、使うし、で黒飛びなんて特に使うし、本当にコラボキャラ抜きで考えたらトップクラスに強いからね。はい。で本家の黒飛びも自陣で1体持ってるしっていうのもあって、はい、狙いに行ってもいいんじゃないかなという感じです。6月とかにね、おそらくジューンブライドも始まりますが、それは6月の石回せばいいし、で今月内のイベントで言うと、テンスラが来るけど関係ないし、ゴッドフェス来ても多分引かないし、新フェス源来るとは思えないし、みたいな感じっすね。はい、引いていきたいと思います。で一応ボックスも見ていくとこんな感じで、割と複数欲しいところ、トーカとか、言ってしまえばワルリンもかな、みたいなのは複数引けているんですよね。育成してないのも多いですけども、割と持っちゃっているので、本当にね、止まったら勝ちみたいなところあります。これじゃない、エルディアブロ、どれだ、エルディアブロ見失ったけど、こことかね、2体武器にしちゃってんすよね。アグリゲートにアシストしてますとかね、あったりするので、ここも本体分確保できたりしたら、引く意味が、価値があるのかなという感じです。ではまずこれログインのやつ、はい、もちろんこれで黒飛び出ちゃったら引かないっすよ。これで黒飛びが出ちゃったら、6ですね。ジントニックいいっすね、当たりですよ。これもね、結局、このアカウントは関係ないですけど、この酒ガチャ結構見くびっちゃいけないのがあれなんですよ。テンスラコラボのことを考えておかないといけないんですよ。テンスラコラボが、おそらく水属性、リムル水属性、おそらくぶっ壊れてくると思うんですよ。で、熟成とかもついてるんじゃないかなって思いますけどね。とかで言うと、かなり相性のいいキャラが多いガチャになってると思うんですよね。だからこそこのテンスラ直前に酒ガチャ復刻させたみたいなところもあったりするんじゃないですか、知らんけど。はい、ユーザー情報、購入履歴、無料配布分136個、とりあえず5連いきましょう。この5連でね、黒飛びと、サムライロック引けてしまえば無事コンプ終了。はいはい、コンプしたい、たまにはコンプさせて。さあ、止まれ。知ってたし、ちょっとやばいか、所持数さすがに。いやでも、次酒ガチャ復刻する頃には新キャラ出てきて交換所にいるみたいな、最近の運営さんだったらやってくれそうなんですよね。10体とか
それで言うと、まあこんだけいたら出せるよねみたいな感じには仕上がってきている。まあ今ここで引きに行ってもまあ後悔はない。だって石だって残ってるもんな、使うところ別にない。行っちゃおうよ、行きます。今日は引くと決めてきました。なのでこれで出ます。止まったら勝ちないよマジで、お願いします。はい、止まる確率が、止まる確率、あーちょっと待って、止まれ、まあこれでとりあえずオーディンは武器化できる。うん、全然あっていい武器ですねこれね。でまあワルリンに関しても4体目ですか、武器はもう作ってある。でもまあこれもね、泥強とかチーム HP 要因で言ったらまあ何個かあってもいいし、本体本体ループできるな、そろそろ。ウィスキール6、メローラム5、モヒート5。これマジで次の追加キャラに期待って感じだな。単発もいっちゃうか。てかまあこんなに出ないかって感じはあるな。黒飛びと、サムライロック。サムライロックはお前は何なの？なんで出てこない？ここで見れるけど。ゼロ所持なんよね。うん。でまあ。暗くなってるところも遠征してるから見れないだけと。サムライロックどうした？一応持っておきたい感じあるけどな。うん、頼むよ単発、せめてサムライロックください。じゃないとマジで次の酒用に交換の弾を補充したガチャ動画になってしまう。単発でお願いします。はい、頼む。サムライ梅マロ3体目、あと2回頼む。いやバーテンダー黒飛びパーティー組みてんだよ。おい頼む、引いてよかったと思わせてくれ。あ、6、サムライ6、お来たんじゃない、サムライ6じゃないこれ。 OK、 じゃあマジであとバーテンダー黒飛びだけだ。点狙い来た。あ、サムライロックいいじゃん。いいね。正月ノルディスですよ。オッケーオッケーオッケー。バーテンダー黒飛び。この一発で引いたらマジで神動画になる。ポンプさせてください。ラスト。はい。エース。いやーダメだ、6だ。ハイボールタン、ハイボール大好き。4杯目ということで、まあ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 収穫は一応ありましたね。はい、サムライロック手に入りました。バーテンダー黒飛びは手に入らず、まあ、黒飛びも引けなかったんでね、自陣黒飛び2体のフレンドさんバーテンダー黒飛びもかなわずといった感じで、うん、まあ何回も言ってる通り弾の補充は散々できましたので、次ねしっかりしっかり新キャラと10体交換15体交換のぶっ壊れキャラ出してもらって、それを交換して、一瞬でもいいからね環境パみたいなのが組めることを望みます。よろしくお願いします。まあ引き続きこのアカウントはなんかよくわかんないアグリゲートやな。あ、これでいいや。そんな感じで本日は以上です。チャンネル登録、高評価、ぜひよろしくお願いします。さよなら。